こんにちは、たつるです。動画を再生していただきありがとうございます。さて、今回のトークテーマはこちらです。これはですね、2007年にある一人のね、スイス人が皮膚科を訪れた時に発覚したんですけども、何でもね、彼女の指にはもう生まれつきなんか指紋がなくてね、もうアメリカに入国する時もなんか外国人にね、必ず課せられる指紋の採取に大きなね、不安をね、抱えてるそうなんですよね。で、他にも2008年1月には、ある台湾の一族がもう両手両足の指紋が全くないことがね、明らかになったという報告もあるそうです。はい、このようにね、生まれつき指紋がない人っていうのは何人かいて、その病状は先天性指紋欠如疾患と言われていて、別名入国遅延病とも言われているんですけども、どうやら遺伝性のね、疾患と考えられているそうです。はい、で、それでこの方たちの体は人より汗をかきにくいだけで、健康にはね、なんかあまり問題はないそうです。ね、それは良かったですね。健康に問題ないっていうのは、いろいろ苦労することはあるんですけど、そこは良かったと思いますね。はい、あとね、指紋といえばね、よく刑事ドラマとか、現実でもそうですけども、殺人事件などが起きると指紋採取っていうのはしますよね。指紋がないとなると、これはですね、最近のね、多くのスマホのアプリでは指紋認証をしないと開けれないようになっていたりしますよね。で、当然それは自分の指紋でないと開きませんよ。それでもし浮気疑惑がある恋人が寝てる間に、その彼女がね、彼の指を勝手にアプリに置かれたらどうなるか。もちろんロックは解除されますよね。それでね、LINE とかを開いて、浮気相手、やり取りしているのを見てしまったら、とんでもないことになりますよね。はい、で、この浮気チェックは、もう何人か Twitter で、もうやられていることを報告した人がいて、いろいろね、大変だったそうですね。ただね、勝手にね、人の指紋でアプリを開くという行為は、なんか法的に問題ないんですかねってちょっと思っちゃうんですけども、どうなんでしょうか。あんまりなんかやんない方がいいような気もしますけどね。はい。あと、人の指紋をね、勝手に借りた話といえば、シュワちゃんが主演した、シックスデイというね、黒人間がテーマの SF アクション映画がありましたけども、その中で敵がいるビルに乗り込むシーンがあるんですけども、行く前に倒した敵の親指を借りて、指紋認証がね、必要な改札口やエレベーターを次々とね、突破していくというシーンがありました。これはね、悪人を倒すためですから、こっちの方は許されると思いますね。死活問題なのでね。I'll be back.